おかわり鈴なりということで、園長さん収録お疲れ様でした、はい、いやお疲れ様でした。いやなんかもうめちゃくちゃ面白かったですね。いやもう収録約1時間だったんですけど、なんかもう手に汗握るというか、あの黒子を撮影してる最中に、はい、こう今撮影機材が正面にあって、右側に黒子の自宅ってこう大きなこうテレビがあるんですよ。はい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 、まあ、5メートルぐらい先にあるんですけど、はい、つけてないテレビって自分のことが映るじゃないですか。はい、ああはいはいはい、はい、あの階段の途中にもう本当なんかいないか気になっちゃって、もうわあすげえ嬉しい。もうねなんか勘弁してくれで、あ、ね、これちょっとネタバレになっちゃうんで、必ず本編見てからこっち皆さんも聞いてほしいんですけど、はい、階段の中に、ね、白い服を着た女性が出てくるじゃないですか。黒子、あの黒子なくせに今日着てる服が白なんですよ。なるほど。だからあのテレビにパッて映った自分が白かったから、えっと思って。いやめっちゃなんかいいですよね、そういう、いやもうね、軽い、もう怖かった、軽い追体験みたいなね。そう、いいっすね、もう話聞きながらもうビクビクしちゃって。いやありがたい。いや怖かった。ありがとうございます。いやこれちょっと園長さんまたコラボ来てくださいよ。あ、ぜひぜひ。はい、あ、やっぱこうね、僕もすごく民族学とかすごく好きなので。どっち寄りが好きですか、こう民族学って言っても方向性いろいろあるじゃないですか。はい、ああはいはい、僕はやっぱ信仰とか、あとは僕文字とか言葉とかが好きなので、はあ、そこのルーツとか、なるほど、なんかで、あのそういったのから、あの自分のところでも、怪談本気考察シリーズとかって言って、怪談オタクが本気で、はいはい、あのシャレコアとかを考察するっていうシリーズとかをやっててですね、あのドンキで殴るみたいな、あの子供の喧嘩にショットガン出すみたいなのやるとどうなるかみたいなのをちょっとやってて、なんか今までだとこう八尺様とかをやってたりしたんですけど、うんうん、なんかこのね八尺様っていろいろこうなんでしょう、はい、考察、確かに八尺様考察とかでやると結構出てくるじゃないですか。そうですね、でも、うん、民族学的な裏打ちがある考察ってそんなにないんですよね。まあそうでしょうね、でやっぱ八尺様とかも調べていくと、なんかあの柳田邦男の山の人生、うんうん、いきなりすげえディープな話しますけど、あの人生とかにも竹八尺ばかりなる、うんうん、あの山女をとかを、うんうんうん、が死んでるのを山の中で見つけてなんて記述があったりとか、はいはいはい、多分全意外に知られてない、確かにまさに八尺ある女が出てくるっていうのが文献として伝承として伝わってるとか、確かに確かに、そういうのも裏打ちとしてこうやってみるのが面白いんじゃないかなっていうので、確かにな、それめちゃくちゃいいですね。ちょっとこれがですね、うんうんうん、楽しくて、僕も、今日 YouTube どっぷり使っちゃうな、これ見ちゃうな。いや、うん、ぜひ黒子さんやりましょうよ、やりましょう。でこれね、今たまたま、まあ、八尺様の話出ましたけど、はいはい、日本のこの民族性でいうと実はね、うん、この単位がすっごい大事なんですよ。はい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 、あの八尺の尺っていうのが、うん、ピンとくる人どのぐらいいるのかっていうことと、うんうん、あとはその尺数とかこの数字って、奇数と共数といって、あの、うん、良い数字と悪い数字っていうのがあって、うんうん、で例えば宮大工さんなんかは、うん、まあ、お寺っていうのはこう建てる理由は様々ですけれども、うん、時のどなたかの権威を示すために建てるお寺もあれば、うん、誰かの生前の遺徳を忍んで、建てるお寺もあれば様々ですけど、基本的にはある程度おめでたい側面を持って作るものなんですよ、うん、寺社仏閣というのは、うんうんうん、何か呪いを鎮めるとかそういうのは別ですけど、うん、でおめでたい要素を持ってる場合っていうのは当然奇数ですね、基地の数を使う必要があるので、うん、釘とかも全部奇数で何尺何寸しかダメとか、うん、この木とこの木の組み合わせでトータルで何尺以上にならないとダメとか、尺数で全部奇数共数を区切ったりしてたんですよ、う
ですごいところになると、大工さんの身長まで奇数奇数で区切って、うん、あなたはちょっと大きすぎるから作業を立ち入らないでくださいとか、うんうん、そのぐらいこう数字にこだわってたりもしたんですよ。うん、ですからこの八尺様だけじゃないですけど、昔の話になった時に我々がポンとメートルとかで直してしまうものって実はもっと雰囲気違うのかもよっていうのはあったりしますよね。ありますあります、うん、この本当に八尺の八ってこう言葉の意味自体で言うと、ヤマタノオロチとか八百万みたいにこの 目にを指すじゃないですか、民族的な意味で言うと、はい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 、ここにこの発着ってことはこうってメートル換算しちゃうと、この元々がメニーの意味だったのが失われちゃうんですよ、ね、はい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 、ここをこう捉えてガッて捉えて、そこからこう取っかかりにして登っていくみたいな、はいはいはい、ですからこう、多いことの例えとしての8位ですよね、うんうんうん、例えば、八百屋さんは本当に800個ものが置いてるかといったら置いてないわけで、まあ、こういうそのものの例えというか、まあ、風情を理解できるかどうかっていうのは結構大事ですよね。大事ですよね。やっぱそういうとこが、うん、僕すごく考察も好きで、階段の考察が好きで、うんうんうん、やっぱそういう取っかかりをこう拾えるかどうかみたいな、こうあ階段ってすごく民族学がこう一個のスコープみたいに役に立つなって思った時があって、なんかそのまあたすごく手短に話す、まあ、いろんなか ちょっとした怪異が起こる、うんうんうん、あのビルがあるんだと、私の働いてるあのビルでちっちゃいいろんな怪異が起こるんだと、でそれが不思議なことにエレベーターを挟んだ反対側で起きない、全く起きないなんだけど、方角的に全く反対側で起きるんだって。あー、なるほど。でそのビルの近く何がありますかって言ったら、そのエレベーターの直線上に、うん、外に出るとお地蔵さんがあるんですって言うんですよね。でお地蔵さんってどんなのですかと思って写真撮ってもらったら、それお地蔵さんじゃなくて賽の神だったんですよ。おお、なるほど。だからあの賽の神ってもともとは賽の神っていう、あの塞ぐ神っていう字を書くんですけど、バリア、道沿いに立ってバリア、境界を張る神様なんですよね。だから多分このビルを建てた人は意味が分かっていて、賽の神をあえて残して、うん、それを壊しちゃうと境界線が壊れちゃうから、はいはい、なだれ込んできちゃうから、せめてっていうところで、多分その道境とかにもともとは町の外れとかに置いてたものを残したままだったんだっていうの、その水族を持ってして階段が読み解けていくみたいな。あ、最高ですね。やっぱそういう意味でこう階段を覗くときの一つのスコープになるっていうので、はいはいはい、すごくこうワクワクした経験がありますね。いやーこれね、もうやばいな、ちょっと園長さん一押しですね。クロコ、実はそもそも階段を話すっていうのが、はいはい、YouTube を始めて、はいはい、まあ民族学なり、まあ、不思議な伝承とか、まあ、いくらでも今まで見聞きしたものがやっぱりあるわけじゃないですか。はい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 、で怪談、うん、やってくださいって言われるお声掛けをいただいてから、うんうん、じゃあ怪談って話してみようか、やったことないけどっていう風に始めたので、全然この怪談歴っていうものがないんですよ。うんうんうん、でもそれなりにいろいろなこの業界の方々と接していく中で、まあ、10人20人以上はこの業界の怪談専門にしてる方とかと知り合いましたけど、民族学込みでお話ができる人って正直一人もいなかったですね。あー、確かにあんまいらっしゃらないですよね。でもただもちろんその YouTube としてチャンネルの規模が大きいとか影響力が大きい兼ね合いで詳しい人っていうジャンルにはなってても、それは民族学を詳しいとかではなくて、さまざまなケースを見聞きしたっていうだけで、学問として収めてるとか、うん、そういうあの話ではないなっていう方がほとんどだったので、なんか初めて民族学とかその付近の話でこうやって同じ熱量で話せる方と出会ったなっていう感じしますね。僕も本当にやっぱそういう人 いないですよね。なかなかいないですからね。いないですよね。楽しいんですけどね、そういうので読み解くのってね。そうですね。だからやっぱりこう、うん、なんでしょうね、面白いも、うん、怖いも、うん、興味深いも、これすごいこう親戚関係じゃないですか。う
はいはいはい、でもそこにこう民族学っていう一つの引っかかりがないと、この3つの輪を3つとも救えないことの方が多いと思うんですよ。あ、うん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 、だからこう怪談的にとか J ホラー的に怖い、うん、恐ろしいみたいなもののパワープレイだけになってしまっていった時に、うん、まあ、どうしてもここから先 YouTube っていうのは過激さを競うようにしかこう変容していかなくなっちゃうんですよね。うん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 、でもそこに民族学みたいな鍵を一つ持ってると、うん、話はそのままでも感じ方が全く違うっていう、うん、まあ、こういう状況が出ると思うので、うん、まあ、ちょっとこの民族学の輪を広げていきたいですね、この二人から。いきたいで、絶対本当に僕需要というか、うん、みんな求めてる人ってめっちゃいると思ってて、いますね、みんなだって諸星大二郎とか大好きじゃないですか。またディープなとこつきますけど、諸星大二郎とか電気ホラーとかって好きじゃないですか。好きですよ、みんな。そっちでじゃあそれをリアルの実話怪談だとか、うん、この怪談とかに落とし込む人ってやっぱすごくみんな見たいのに、うん、なかなか人がいないっていうので、やっぱこの輪を広げていきたいですよね、うん、いや広げていきたい、広げていきたいですね。やっぱり民族学で話ができる人、今まで黒子一人も会ってないですからね、この世界で。ありがて、うん、民族学、宗教学、文化、俗信、俗習、伝承、このあたりで、ああ詳しいなって思った人は今まで一人もいなかったので、いや園長さん、これちょっとお近づきになりたいですね、これ。いや、本当こちらこそですよ。本当に今もう居まいを正して、もう本当にお願いしますって感じですよ、本当に。いや、今回ね、本編まず鈴なり話撮らせていただいて、まあ、クロコラジオとして本編上がってますんで、はい、概要欄から皆さんにも聞いていただきたいんですが、まあ、初めてアフタートーク的な、はいはい、感じでゆるゆると撮らせていただいてるんですけど、うん、結構本編で伝えきれなかった園長さんの魅力みたいなものも、はい、まあ、これからこう時間を経過するに、まあ、どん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 出てくると思うんですよ、まあ、2回、うん、3回コラボしていくうちにとか、はいはい、ぜひですね、どんどん黒子と一緒に、この民族学の輪を広げていただきながら、お互いのチャンネルがこう栄えていったらいいですよね、やっぱり。あ、本当ですね、うん、いや本当それが最高です、本当に。本当黒子ちゃんたち、ぜひ園長さんのチャンネル飛んでくださいね。お願いしますよ。もう園長さんが伸びれば黒子が伸びたも同じですし、黒子が伸びれば園長さんが伸びたのと同様とい う, もう支え合っていきましょう、もうちょっとこの同じ杯を今交わしましたので固く、これちょっと次もまたいらしてください。こちらこそよろしくお願いします。嬉しいな、嬉しいな。園長さん、今日はありがとうございました。本当に長時間なっちゃって、とんでもないです、とんでもないです。ちなみになんですけど、園長さんってお酒とか飲まれる方ですか？はい、あ、僕好きですよ。あ、本当ですか？はい、じゃあ今度一杯やりましょう。あ、ぜひぜひ一杯普通に一杯やるっていう、普通に収録とかじゃなくて一杯やりましょう。一杯やるっていう、はい、もう黒子は園長さんの LINE ゲットしましたんで、よろしくお願いします。もし都合が合えば一杯お願いします。一杯やりましょう。はい、普通に飲む、普通に飲みましょう、もう、うん、はい、もう恐れ知らずのお三方みたいに、ちょっとこう、はい、気の触れてしまっている方々を置いておいて、我々、そうですね、2人でゆっくり一杯やりましょう。はい、一杯やりましょう、民族学の、ね、はい、階段と、そういうことでございます。はい、ということで、本日はですね、初めてのアフタートークを撮らせていただきました。視聴者の皆さん、いかがでしょうかね。こんな感じで、ゆるっと、収録後のふわふわタイムも、これから収録したらどうかななんていう話になっているんですが、もし感想等あれば、コメント欄でも教えていただきたいなと。ということで思います。はい、園長さん、長時間でやっておりました。ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあぜひまたいらしてください。よろしくお願いします。はい、それでは皆さん、また次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。 LINE スタンプ販売中、おかわり鈴なりということで、本日は牛崎千佳さんに来ていただいております。千佳さん、収録ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。どうでしたか、クロコラジオは。あっという間で。Yeah.
なんか喋りすぎちゃって黒子さんが喋る時間なく、なんか、ね、なんかちょっと自分の話ばっかりしちゃって、なんかすごい恥ずかしくなってきました。いやいや違います、あの自分の話してもらうラジオなんですか、ね、はずと思って、なんか途中ではず自分語り多いみたいな。なんでなんで違いますよ、千佳さんのことをもう黒子をこの大好きな人たちをリスナーさんたちに、黒子ちゃんたちに知ってもらうというラジオなので、そもそも千佳さんの話をする日なんですよ。いやもう途中からすごい恥ずかしくなっちゃって、はい、もうなんでですか、もうめちゃくちゃ楽しかったです、ありがとうございます。こちらこそです。結構あの緊張感があったっていう感想を持つ方が多いみたいで、なんかあの鈴なり話って黒子ももう声出さずにですね、はい、あのこう一人語りをしていただくじゃないですか、はい、それがなんか黙って黒子に聞かれてる感じが緊張したっていう人が結構多くて、なんとなくわかる気がします。なんなんでしょうね、結構こうリラックスしてやっていただけるように工夫してるつもりなんですけど、意外と皆さん緊張されるみたいで、あなんか分かる、岡田さんの時私そうか、そうでした前、あ、はい、そうでしたか、なるほどなるほど、うん、いやでも今回岡田さんからねご紹介をいただいたということで、はい、いやもう千佳さん来ていただいて本当嬉しかったんですよ、ありがとうございます。こちらこそありがとうございます。あそうそう、千佳さんにちょっと私聞きたかったんですけど、あのこの世の裏側ってチャンネルでおっしゃるじゃないですか、はい、こう牛崎千佳のこの世の裏側、はい、こう裏側ようこそっておっしゃいますよね、はい、あれってもともとこうネーミングは千佳さんがお考えになられたんですか。なんかもう始めた頃から言ってて、なんで言ってるのか全然思い出せない。あ、そんなことあるんですね。思い出せない。もうあの初単独ライブの時からあの、はい、そのフレーズ言ってましたね。じゃあなんかじゃあある意味今となっては思い入れこそあるものの、うん、そんなに当時は深く何か考えたワードではなかったってことですか。多分なんですけど、これ言ったらかっこいいんじゃね、うんうん、みたいな感じで思っちゃってたかもしれないです。これいけるなと、うん、多分あの役者魂出ちゃったかな、多分今語りで あの普通に怪談師としてやってたら恥ずかしくて多分言ってなかったかもしれないです。あ、そんな感じなんですね。そう、多分もうそこも台本にようこそこの世の裏側まで文字で書いちゃってましたもん最初から。でもなんか今となっては本当にこうぴったりなお着物のこう真っ黒いお着物にあ、この世の裏側にやってきたなっていう感じがして、黒子はすごい好きで、あ、いいなって思うんですけど。よかった。ちょっとね、あのつかみの部分なんでね、うん、あのライブ会場とかだと初めての方とかもちょっとクスクスって笑っていただけたりするので、はいはいはい、うん、ライブといえばですよ、千佳、はい、さんって年間で、はい、そういうリアルイベントって何回ぐらい こなされるもんなんですか。ちょっとコロナ禍で全然もうストップしてしまってたんですけど、はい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 、ちょっと前まではあの隔月 であの単独ライブ主催のやつをやってて、あとあつまり年6回、そうですね、年6回と、うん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 、あとはスリラーやってた時は週4とかだったんで、週 4? 4で1日5ステとかあったから、100何ステージとか年間で普通にこなしてはいたんですけど、今スリラー退職しちゃったんで、そこまでっていうのはないんですけど、まあ激務ですねそれは。徐々にあのお声掛けいただく機会増えてきて、今年はあの6、7、8はあの土日はいい感じで埋まってきてますね。おー、はい、千佳さん基本的にはこう怪談イベントが多いんですか。そうですね、怪談、あ、どういうあれですか。あの千佳さんが出られるリアルイベントっていうのは、はい、基本的には怪談をするイベントが多いですか。 その他はあの舞台ってことですか、まあ、舞台だとかトークとかですか。なんでしょうね、トークとか、はい、サイン会とかなんかいろいろあるじゃないですか、イベントが。そうです、あのいろいろやってて、図書館とかで子どもたちの読み聞かせだったり、
あの子供え、それはなんで階段を読み聞かせるわけじゃなくて絵本の読み聞かせとか、あ、階段読み聞かせてるんですか。階段の怖いお話し会みたいなのをやってて、で、はいはいはい、子供たちにろうそくっていうか、あの電子ろうそくつけさせて、で怖い話しますよっていうのをちょっとお部屋暗くして、怖い絵本読んだりとか、姿、うんうん、りやったりとかっていうのも、あち、今児童館とかも合わせて 5,6 館でちょっとやらせていただいてまして。あ、そうなんですか。いや、実は黒子も、はい、あの黒子は怪談じゃないんですが、絵本の読み聞かせを、はい、実はボランティアでやってまして。あら、いいですね。そうなんです。あの結構学習支援とかも含めて、はい、あの鉛筆とかノートとか、はい、そういうものとかを寄付したりだとか、あの子どもの貧困解決っていうことで子ども食堂とか、うん、フードパントリーとか、はい、あの食品寄付とか、うん、まあ、そういうことをですね、結構あちこちでやらせていただいてて、このチャンネルでも何度ももうあの視聴者さんにはお話ししてるんですが、はい、あの月々のこう収益の決まった割合とか、はい、黒子の公式ショップがありまして、はい、マロカレ堂っていうんですが、はい、そちらの売り上げとかも含めて毎月必ずあの寄付をさせていただいてて、素晴らしい。で、子どもたちの読み聞かせっていいですよね。また反応も大人と全然違いますし、そう、逆に難しいですよね、子どもたちの方が。そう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 。で、なんか思いもよらぬところにこう引っかかる時があって、そうですね、いや、あの本当に感心してほしいのはそこじゃないんだけど、そっちそんな気になっちゃうかな、あ、まだ気になってるかなみたいな。ありますね。ありますよね。でも千佳さんの読み聞かせいいですね。いや、勉強になります。本当勉強になるし、子どもたちは感性豊かだから、うん、前のページのその、うんうんうん、絵の中で一個その落ちてるものとかを、大人気づかなかった部分指さしてこれが落ちてるっていうと、うん、最後の最後でそれがすごく重要なアイテムだったりすることとか、ちゃんと見てたりするんですよね。確かに確かに、面白い。本当勉強になります。大人と違いますよね。ああ、でもそういう活動もされてるんですね。元はといえばその怪談グランプリの2010ですか、はい、初出場初優勝なんていう、こう華々しいスタートで、はい、どこでこうご自身が、はい、ああもう何でしょう、怪談で食べていけるじゃないですけど、こうある程度怪談がこうメインになっていったきっかけというか、そのこれでいけるって思った瞬間とかってあったんですか。あのこれでいけるようにしたんですよ、自分で。もうそれまで実はずっとアルバイトをしてたんですね、こっそり。アルバイトをしたりとかしてたんですけど、それをしてたら多分ずっとアルバイトをして言い訳をするだけで、あ、そっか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 。で、お給料もらうってことは時間と引き換えになるわけじゃないですか。そうですね。だからその時間があったら階段とかもっと演技とか勉強できるはずなのに、なんか言い訳したもしないみたいだから、もうきっぱりやめて、あの家賃も前までより 2,3 万高いところに引っ越しをしたんですよ。男前ですね。厳しい世界に自分放り込んで、で、はい、荷物とかも全部捨てて身一つで引っ越して、だから最初電気もなかったんで、アンドンと旅で生活してました。え、結構クレイジーな人ですね、千佳さん。ちょっとなんかよく分かんないことになりましたね。すごい。でもそこからじゃあその覚悟のもと、まあ、食べれるようにというか、はい、徐々にこう仕事が定着してきて。そうです。なんかそういう風にした方が自分で何とかしないと生きていけないと思ってやったら、あれ？っていう感じでいろいろお仕事をいただくようになった感じですね。やっぱこうやっぱ腹が据わってるんですね。おかしいんでしょきっと。ああ根性ありますね。すごい。なんかでもそういうなんでしょう、千佳さんって、はい、お綺麗な分こうなんでしょうね、他人が感じる温度が低く見えるんですよ多分。え、ん、どういうことですか。なんでしょう、クールな印象をどうしても先に持たれてしまうせいで、顔がね、その根性があるとか、はい、なんかこう腹を決めてもう身一つでオラ行くぞみたいな印象って多分、うん、第一印象じゃ誰も持たないと思うんですよ。多分ないかもしれないですね、うん、でもこうなんでしょう、今
意外な一面にすごく触れられたので、なんか余計にこう幅が広がったというか、知れば知るほど、噛めば噛むほど美味しい牛崎専科ということで、いやなんか意外な一面ですね。生配信とか時々やるんですけど、今メンバーさんとかもいて、メンバーさんの時とかはもう普通に大根生かじりしながら、はいはいはい、飲みながら配信とかしてますよ。美味しいのそれ。美味しいの。塩から乗せて大根丸かじりしたりとか。え、千佳さんもしかして酒飲み？酒大好きなんですよ私。そうなんですか。そうなんですよ。黒子も結構酒飲みなので、あ、なんかいつもラジオの時に、ああラジオじゃない、いつも何か飲みながらお酒飲みながらおっしゃってますもんね。そうですそうです。そうですもう何の酒飲みで。そうですか。そうなんですよ。もう365日もう浴びるように飲んでます、ね。わかりますわかります。理想を言えばもう朝に晩にその1日2回を365日したいぐらいなんですけど。いいですね、なかなかそうもいかないので、そうですね、まあ、限られた時間に最大限楽しむということをしてるんですが、はい、ああそっか、なんかこう千佳さんに遠くの方で感じてたシンパシーはやっぱ酒飲みの血だったんですね。かもしれません。今度ちょっとぜひ下町のちょっといい感じのところで一献交わしましょう。いいですね、浅草あたりで。あ、いいですね、浅草いいですね。で浅草御徒町上野あたりは、はい、結構黒子はもう何年も飲み歩いてますので。あら、いいですね。湯島とかね、あの辺いいですね。谷中とかね、うん、あ、谷中とかね。いいですね。寺町もありますし ね、 いいすね、あの辺は。あ、いいです。なんか飲み行きますぐらいの勢いで、ちょっとこれからぜひですね、千佳姉さんにいろいろとお付き合いをお願いしたいところでございますんで、はい、黒子ちゃんたちも今日ですね、このザックバランなアフタートークを聞きながら、より千佳さんのお人柄を知っていただけたんじゃないかななんて思いますので、概要欄の方から千佳さんのチャンネルもですね、ぜひ黒子のようにご愛顧いただきたいと思います。ということで千佳さん、アフタートークの方までご参加いただきましてありがとうございました。ありがとうございます。それでは皆さん、また次の動画でお会いいたしましょう。本日のゲストは牛崎専科さんでございました。またね。公式オンラインショップマロカレ堂にて公式グッズ好評販売中。おかわり鈴なりということで、本日は村上ロックさんをお招きしております。ロックさん、今日もよろしくお願いします。はい、はい、よろしくお願いします。いや、先ほどは収録ありがとうございました。こちらこそです、本当ありがとうございました。いや、もう何なんですか、あのおかわりトーク。もういや、あっちがゾッとしすぎちゃって。いや本当僕自身これどういうことだったんだろうってやっぱ気になるんですよね。ロックさん、収録中ですよ、はい、黒子が、まあ、もし、村上ロックさん、たくさんこう階段をお持ちだとしても、はい、まあ、1本時間無制限で好きなお話してくださいと言われたら何ですかという流れから、はい、小皿のお話頂戴したじゃないですか、はいはい、あれって、はい、ご自身の中ではこう例えばこんなお話があるんですよって紹介するとしたら、はい、どんな紹介されます？不思議な話、ゾッとする話、なんでしょうね。なんかちょっと形容しづらいですよね。そうなんですよ。でも自分がいざですよ、こうロックさんの語りでやっぱりこう自分視点にこうどんどん没入感があったんですけど、はい、自分の身で考えたらあれめちゃくちゃ怖いですよね。そうですよね。でそもそもが何か明確なね、うん、例えば幽霊が出てくるわけでもない。そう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 、怪談って言えるかどうかもわからない。あ、そっか、まあ、言ってしまえば本当だから人怖みたいな話ですよね。そうですよね。でもどっちかっていうとそのあご健在だったんですねって言われてるあたりとか、はい、そのあたりがこう人間の狂気がにじみ出てる感じの、そうですよね、話ですよね。そういう時どういう顔して言われたんだろう。いやすごい怖いですよね、そう考えると、だってあ多分どうせこの人死ぬだろうからまあいっかと思ってたのに、ね、あなんだ生きてるじゃん、ご健在だったんですねって言われるのって超怖いですよね。そうですよね。いや怖すぎる。
いやー、まあそんなね、いろいろこうお話をお伺いしたわけなんですけど、ロックさんって、まあ、スリラーナイトってまあバーなわけじゃないですか。やっぱりお酒お好きなんですか？ですね、もともと別に僕、そんなにお酒が好きってわけでもなく、そうなんですか。お酒強そうなイメージがどうしてもこうあるんですけど。そうですね、いや、そこまでものすごい強いわけでもなく、本当、人並みですね。そうなんですね。ちなみにロックさんってお生まれも北海道の方なんですか？そうです、生まれ北海道です。でもやっぱりこう北の方の方ってお酒強いイメージがあるんですけど、なんかだからこそこうロックさんがおっしゃってる人並みって、人並みじゃない可能性もありますよね。僕はね、それね、いや、思うんです。人並みって誰と比べてだって思うんですけど、僕は山優さんと比べてます。やばゆうさんはお酒強いんですか？めちゃくちゃに強いです。でも確かになんかそんなイメージありますね。いや、実はね、黒子ね、山家さん会ったことないんですよ。そうですか。そうなんですよ。お会いしたことがなくて、いろんな方に、今回ロックさんもそうなんですよ。ロックさんと黒子さんって会ったことないんですかって、みんなに驚かれるんですよ。で、山家さんもそれで、もちろんお名前はね、存じてますし、ご活躍はもう各種 SNS でもよく拝見してますよ。当然もうあちこちで見かけるわけですけど、黒子会ったことがなくて。そうですか。だから山優さんも黒子ラジオ来てほしいんですけどいや、ね、いや、来てくれると思います。なんだったら、僕から言っときます。本当ですか？山優さん、黒子のこと知ってますかいや、ね？おそらく知ってると思いますけど、知ってますかね？いや、なんか急に、誰これってなってもちょっと気まずいので、もしちょっとご縁があったらご紹介ください。ぜひぜひ。なんかあちこちね、おっしゃってくださるんですけどね。じゃ今度ぜひね、みんなで飲みに行きましょ行きましょう、行きましう。ょう。ぜぜひひぜぜひ。いひ。や、でも、待ってください。そう考えると、山優さんがめちゃくちゃお酒強くて、山優さん基準で人並みだって言ってるってことは、まあ、ロックさんもやっぱりお好きお好きなわけですよね。そうです。飲みの場が好きですね。飲んだ時って怪談の話とかするんですか？僕は一切しないですね。そっちなんだ。それは飲みの場に怪談を持ち込まないみたいなことなのか、逆にこう怪談をわざわざプライベートでこうお酒飲みながら適当にするのはなみたいなことなのか。なんでしょうね。その怪談っていうものがもうね、スリラーナイトに勤めて仕事になってしまっているので、もう、それこそね、休みの日に仕事の話するなよ、みたいな。もうオフはもう完全にオフなんですね。そうですね。そうなんだ。ロックさん、逆にじゃあ飲みの場だとどういうお話が多いんですか？ご趣味もう、のお話とか。そうですね、趣味の話ですとか、まあ、映画の話ですとか、映画お好きなんですね。映画好きですね。いや、もうそうなんだ。黒子も映画大好きでして、らしいですね。なんか映画って、まあその時のまあその、まあ、国にもよりますけど、その国の状況とか案に発信したいメッセージ性とかがこう時代時代で全然違うじゃないですか。で、そういうのをこう読み取りながら、この時代はだからこういう言い回ししてたんだみたいにですね、なんか後から歴史が分かるパターンと、歴史を知ってるからその時代の映画が面白いパターンと、こう結構黒子はですね、映画の話を映画だけに捉えずに現実世界ともリンクさせることが多くて、最近の映画ってこういう傾向あるよな、確かに日本って今こういう状況だもんねとか、経済的にこうだもんねとか、結構そういうメッセージ性を受け取るのが好きで、まあ、いろんな映画結構見ちゃうんですけど、ロックさんも映画好きなんですね。嬉しいな、なんそうか。なんですよね。やっぱもともとその、まあ、さっきも言いましたけど、バンドやったりとか、その役者やってたのも、やっぱ映像が好きで、なるほど。そうなんです。ロックスターであり、ムービースターになりたかったんですよね。そうなんだ。ロックスターであり、ムービースターの、
こう原点というか憧れた方とかいらっしゃったんですか？証券ですね。証券だったり松田優作さんだったりね。なるほどね。世代だ、はい、なるほど。うわー、そうなんだ。いや、ロックさんとお酒飲みたいな。いやー、やっぱ黒子さんもその辺お好きですか？いや、好きですね、好きですね。うん、やっぱりこう時代を彩る名スターたちっていうのは色褪せませんからね。そうですね。うわー、最高だな。なんかそんな話しながら、あの魔の78年組の皆さんと一杯やりたいですね。やりたいですね。いや、最高だな。いや、なんかこう怪談師さんって意外と、はい、こう黒子のこのラジオって怪談だけではなくて、その個人個人を深掘りしていくところにこう魅力があるよっておっしゃっていただけることが多くて、はい、楓田さんって意外とプライベートを出しづらいというか、はあ、自分から改まってチャンネルで話したりしないじゃないですか。そうですね、いや、まさに僕、うん、最近自分のチャンネルでちょっとそれをやっていこうかなと思ってまして。絶対やった方がいいです。やっぱりロックさん、今日私お話ししてて意外だったことも結構ありましたし、はい、ロックさんのお人柄が分かったからこそ、はあ、あ、それでもロックさんがこの語り口で言うってことはロックさんも本当に怖かったんだろうなって思ったり、はいはいはい、なんか黒子こんな格好で やりながら言うのもあれですけど、やっぱり人柄が分かると余計にこう親近、こうなんていうんですかね、こう近しい存在になれるというか、はあはあはあ、あの黒子が言うのもおかしいんですけど、いろいろこう隠しながらやってるんで。でもロックさんの魅力はやっぱりこう人柄を知ってからもっと深まると思うので。ああ、そうですかね。いや、ご自身のチャンネルでなんかロックさんに100の質問とか、はい、質問コーナーとかやったらめちゃくちゃ面白そうですけどね。あ、そうですかね。絶対いいと思いますよ。絶対いいと思います。で、黒子ラジオもいろんな方の、はい、まあ、今日みたいにですね、はい、会談始めたきっかけとかいろんなことを聞いていったりすると、もうご自身のチャンネルでじゃあ話されないことなので、クロコラジオで聞けてよかったですみたいなコメント結構多いんですよ。はあはあはあ、なのでロックさんこれやった方がいいですよ絶対。そうですかね。余計に多分ロックさんファンが今以上にたくさんこう増えると思うので。でっていうかクロコも気になりますもん、ロックさんがどういう方なのかって。割とだから全部出したら皆さんドン引きするレベルだと思いますね。でもしょうがないですよね、それはね。ドン引きされて何歩じゃないですか。だいたい年間1000ステージ以上階段やってる時点で結構ドン引かれてますよ。まあそうですよね。うん、大丈夫大丈夫です、もうもともと。そうなんですよ、もうこれもね78年組の特徴ですね。確かに結構プライベートえぐい方多いですもんね。そうです、えぐいです。みんな田中さんとかね。あと響さんも、はい、あの私初耳怪談でご一緒させていただいたことがあるんですけど、はい、響さんもあのなんていうんですか、紳士風なこう外見と、はい、言葉もやっぱりこうロックさんと同じで言葉も綺麗な方ですけども、はい、やっぱどっかおかしい感じありますもんね。そうですね、僕はね、響さんは擬態タイプっていう呼んでるんですけど、カメレオン。そうです、一見こうちゃんとして78年組の中で一番ちゃんとしてる風ですけど、ちゃんと響さんも狂ってるんだなっていうのは、うんうんうん、あ、でも狂ってますよね、響、ね、さんも狂ってます、うん、本当にいい意味で狂ってます、あの人は、はい。うん、私あの1回しか現場でご一緒したことないですけど、はい、あ、これちょっとなんか近しい匂いがするというか、こうマニアックなというか専門的な方にズブズブ入っていったら絶対出てこないタイプの人だなっていう。そうですね、まさに、うん、なんかそんな匂いを感じたんですよね。そうですね、面白い方ですね、もう大好きです。いやー、ちょっと魔の78年組いいですね。いいですね、こう魅力的な方がたくさんいて。でも高田浩太さんは私実は全くご縁がなくて、はい、まあ、一方的にこちらが存じ上げてますけど、はあ、なんかちょっとそのあたりも何かでご縁があったらご一緒したいですね。あ、ちょっと78年組の飲み会があったら黒子にも声かけてください。ぜひぜひ。言っていいですか？もちろんです。ただあの黒子さんはもう二度とこいつらと関わりたくないと思うかもしれないですよ。そんなですか？はい、そんななんだ。逆に気になる。
いやーすごいな。いやでもロックさん今日ね、はい、いやこれなんかこんなにこうわちゃわちゃお話しさせていただいてますけど、はい、あのロックさんとまだお会いしたことないじゃないですか。そうなんですよね、はい、これがすごいですよね。そうですね、だからもうなんか不思議な感覚です。はい、いやもう早くお会いしたいです。そうですね、もうお願いしますと。近いうち、まあ、夏場は皆さん階段師さんお忙しいでしょうから、はい、なかなかアポも取りづらいかと思うんですけど、まあ、夏真っ盛りが来る前にぜひ一杯お願いします。そうですね、ちょっと近日中にじゃあよろしくお願いします。ちょっとで、しれっとスリラーナイト私まだ行ったことないので、はい、新宿あたりでこう一杯あのゴールデン街でも、はいはい、さらっとやった後にスリラーナイトの方にしれっとお客さんで2人で行きましょう。ぜひぜひ。いいですね。でもロックさんが客席にいたら演者さんやりづらいですよね。いやーどうなんですかね、やっぱプロがいるってやりづらいんじゃないですか。まあ、あでもたまにね、やっぱりその同業者の方見に来てくださることあるんですけど、じゃあ代わりにやってくれよってやっぱ思いますよね。まあそうですよ ね、 ね、そこで酒飲んでないで、そうなんですね、じゃあステージ上がってくれと。いやちょっと今度ロックさん一杯やりましょう。ぜひよろしくお願いします。よろしくお願いします。いやー面白い収録でした。いやということで今回はですね、村上ロックさんにアフタートークにまで、ご参加をいただきました。こちらの模様はセカンドチャンネルで配信をしておりますので、まだメインチャンネルの方ご覧になっていただいておりない方は、ぜひメインチャンネルの方でロックさんの素晴らしい階段2本ギュギュッと詰め合わせてありますのでお聞きいただければと思います。ということでロックさん本日お忙しい中ありがとうございました。いやこちらこそです、本当にありがとうございました。楽しい時間でした。ぜひまたこれに懲りずにいらしてください。ぜひお願いいたします。はい、ということで本日のゲストは村上ロックさんでございました。それではまた次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。 LINE スタンプ販売中、おかわり鈴なりということで今回は七不思議の吉田桃さんにお越しいただいております。桃さん収録お疲れ様でした。お疲れ様でした。いやもうね、桃さん最高、もう本当に面白かったです。いつも通り、いつもながら面白い。いやいいっすね、でもなんかこういう雰囲気というか、なんかこっちはでもあれですよ、セカンドだからちょっと、うん、まったりみたいな感じで大丈夫な感じですね。そうですね、うん、はいはいはい、もう肩肘抜いて、はい、カメラが回ってないぐらいな気持ちで話していきたいところなんですけど、ありがとうございます。いや桃さんと話してると、はい、こうどちらかというと、まあ電話でお話しする機会の方が簡単に作れるじゃないですか。あ、まあそうですね、いざ収録とかじゃやっぱりこう、はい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 、なかなかねお互いのスケジュールがとかあるじゃないですか。いやまあそこは確かにそうですね、で電話でねこう話してると、はい、ついついねなんかモーモーさん会いたくなっちゃうんですよ、ね、なんかこうご飯でもつまみながら、はい、これあるよねあれもあるよねなんて話したくなっちゃうんですよ。そうだからやっぱりこう黒子さんってあそっかの、うん、飲む人でしたっけ。もう飲みますよ。あ、そうなんですね。飲みます。飲みに行ったことないですもんね、ももさんと。そう、だから結構ね、その階段の方って、ええ、飲む人飲まない人がすごい分かれるなっていう。はっきりしてますね。そうですよね。うん、で僕はまあ飲むけど、はい、うちの相方飲まなかったりもするし。はいはいはい。で、そうなんですよね。だからまあのあんまりね僕なんか飲む人あまあ山岩さんとか飲まれたりとかもするけど、その飲む人とね、はいはい、そうなんですよね。だから飲み行きたいんですよ本当ね。いやちょっと行きましょうよ。うん、ぜひぜひ本当に。うん、本当にこう氷からから食い出しながら。ちょっとちびちび飲みながら。黒子さん飲むと変わらない人ですが、どんな感じになります？あ、もう黒子はこのままですね。黒子のままなわけですね。黒子のままですね。いいですね。飲むとあんまり食べない方で、ひたすらこう自分のペースで飲みながら。全く一緒です、も飲むとほとんど食べないですね。うん、なんかね、あんまり変わんないよねって言われるというか、どちらかというと、はい、黒子割とこうよく喋る方なので、はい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 、飲んでない時に飲んでるみたいな人なので、うん、ああなるほど。そうなんですよ、だからお酒飲んでも結局よく喋る人っていうぐらいで、いいですね、楽しくていいですよね、それはね、そうなんですよ。で逆にねお酒飲んじゃうと聞くのが楽しいんですね、これまた。ああなるほど。それをつまみにできる方なので、あそう人の話聞いてる、ももさんのね、はい、お話聞きながらもうそれをつまみに飲みたい。
いろいろね、お話も、その、まあ、芸人もね、長いことやってるんで、うん、ちょっとした細かいこととかもね、いろんな経験は確かにはしてきてるんで。はいはいはい、聞きたいな、もうさんの話。でも七不思議さんほら、はい、もうメインチャンネルも、はい、まあ、っていうかそもそも、はいはい、不思議ミステリークラブですか、はい、ありますね、セカンドあれサブチャンネルというかセカンドチャンネルみたいな言い方になってますけど、はい、あれって普通に2枚看板のダブルメインチャンネルですよね。そうですね、なんか最初はそのセカンドみたいな感じ。そんなチャンネルあります？いやいや、だからサブに取りすぎですよ、取りすぎ取りすぎそう、だから本当にそういうところもなんていうかね、人となんだ時間をかけて、そしてなんかあのしっかりそこはやってますね。うん、だからやっぱりサブチャンネルっていう意味合いではなくなりましたね、今完全にもう、うんうん、全然サブじゃないですもんね、ダブルメイン、はい、やってますね。いやメインが今20万超えて、そうです。で伏見室の方は、今5万5千とかなのかな、多分そんなもんだと思うんですけど。伸びてるな。だって生放送すれば毎回2、3000人の方がぐーっと一瞬で集まるよ、ね、いやありがたいですよ ね本当にこればっかりは。いやでも黒子さんも生配信やってましたよね、最近ね。実はまだ2回しかやったことないんですけど。あ、そうなんですね。ええ、4月5月と2ヶ月連続で月に1回っていうことで開催させていただいて、はい、なるほど、ええ、ありがたいことに、なかなか盛況いただいて、いや多分めっちゃ興味あると思いますよ、黒子さんの生放送は。いやそれがですね、結構コアな質問とかが来るんですよ、コテコテの民族学の話とか、はいはい、いや聞きたいですもん絶対。そうでね、それをこうその場その場で、はい、何ですか、こう戦のように、何の準備もなくポンと答えるのが黒子も面白くなっちゃいまして、いやだからそれができるのがすごいんですよ。いやもう即興でこう、頭フル回転させながら、はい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 、もう何が来てもいいように、まあ、生ですから、もう戦いのごとく1時間半ぐらいですかね。なるほど、なかなかこう楽しんでるんですよ。そうだからやっぱそれっていうのは黒子さんのチャンネルもそうだし、例えば初耳とかに出た時のなんかコメントを求められた時もそうですけど、やっぱりあ、なるほどって思うような意見が、意見というか言葉が出てくるのを皆さん知ってるからだから聞きたくなるんですよ。だから僕は怪談喋ってますけど、でもやっぱり根っこはオカルトファンなんですよ。だから生配信に集う方たちの気持ちってすごくわかるし、ああそうか、プレイヤー側ではあるんだけど、うん、はい、まだやっぱりこう聴衆側というか聞いてる側でもあるわけですね。すごくあります。僕お化けも見たことないですし、霊体験 も、うんうんうん、もうほぼに近いぐらいしたことがないから、やっぱりそうなってくると何ですかね、その憧れる気持ち、まあ、一度は見てみたいじゃないけど、はいはいはい、そういう気持ちもありますから。そうなんです。ももさんじゃあ、はい、もし、お化けでも、はい、妖怪でもユーマでも、はい、何でもいいから一つだけ、一つだけ思いのままに、もう自分の好きな時間分、会っていいよ、見ていいよ、交流していいよって言われたら何にします？どうしよう、すっごく迷いますね。これめちゃくちゃ迷いますよね。これは迷うな。これは迷いますよ、なかなか。だからなかなか迷うな、これは。どうしようかな、そっか、なるほど。ってなってくると、うん。やっぱ妖怪で、そういる、うん、妖怪かな。妖怪妖怪のこれってあります？黒子もね、実はジャンルで言うと妖怪選ぶんですよ。はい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 。自分の話で申し訳ないんですけど、黒子はね、はい、天狗。あ、なるほど。もし選んでいいなら天狗、もしくは鬼ですね。天狗か鬼。鬼ね。やっぱりこの2つは日本の宗教学ともかなり根深く関わってるんで。あ、なるほど。黒子はもう質問攻めにしたいですね。もういいって言われるぐらい質問したいですね。そうですよね。だからやっぱなんかそのいわゆる昔からその天狗がなんかその神隠しのなんかその要因であったりとかで、確かにその何ですか、天狗にさらわれてでそのまま帰ってきた子供とかいますもんね。いますね、いますね。だからそういうのとか記録に残ってることとかを考えると、天狗のこのいろいろ聞きたい、信憑性見てみたいっていうこともありますし、でも
僕ね、やっぱこのちっちゃい頃妖怪図鑑が好きだったっていうところでね、ものすごく可愛らしい妖怪、スネコスリって妖怪いるんですけど、ね、ものすごく可愛いんですよ。もうそんなニッチなところ行きます？これ、スネコスリね、これ相手がね、相手が黒子だからスネコスリねって言いますけど、はい、普通そうならないですからね。これ聞いてるとスネコスリ調べてみてください。めっちゃ可愛いから、本当に可愛いけど、そんなね、そんな皆さんご存知って出す感じじゃないんですよ、それ。なるほど。いや、だから、僕は本当にちっちゃい頃に、その妖怪図鑑とか、だから水木先生のイメージのスネコスリなんですよね。多分、妖怪ウォッチとか、その後も多分出たんでしょうけど、やっぱ僕の中で水木先生のスネコスリがなんか猫っぽくて、小動物っぽくてね、めっちゃ可愛いんですよ。だから、あの子を、ペットですね、ペット。そうなんですよ。あ、撫でてみたいな、ちょっと毛の感じとか可愛いだろうなとは、いまだに思ってますね。じゃあもう飼えるなら飼いたい。飼いたい、スネコスリ。だから今考えると、でも妖怪の存在ってなんか心霊現象みたいなことだった可能性もあるなってやっぱ思いますよね。そうですね、うん、なんか埼玉県の川越市に袖彦小僧っていう確か妖怪が出るんですよね。はいはい、小江戸川越。そうなんですよ。で、うん、なんか僕の、おばさんに当たる方が埼玉県の川越に昔から住んでるんで、なんか自分の中で川越イコールなんか、袖彦小僧っていうのがかなり自分の中で、あ、おばさんが住んでるところだっていうのすごく覚えてるんですけど、うん、あれもただ何をする妖怪でもなくて、歩いてる人の袖をクイックイって引っ張って、パッて後ろ見たら誰もいないとか、なんかそういうのっていわゆる階段とかでもあるじゃないですか。ありますね、うんうん、はい、肩叩かれてとか気配がして足音が聞こえてていくらでもありますよね。そうだから、まさにそれ今黒子さんがおっしゃったように、あと水木先生の妖怪で有名だとベトベトさんっていうのが、はい、後ろからね足音をつけてきて、うんうん、でその対処法っていうのが、道路を横にというか道を開けてベトベトさん先へお越しっていうと、ええ、その足音だけのものっていうのがもうどっかに行ってしまうってやってますけど、これなんてまさに階段でよくある後ろから足音がひたひたって近づいてくるやつとかと全く一緒だなと思うと、だからそういう心霊的なものっていうのをこの筆致でね、イラストとか絵にして知らしめたっていう功績であったりとか、だからやっぱそういうとこもね、やっぱ妖怪とか幽霊とかそう霊界とか密着、うん、密接に考えてなんかつながってるんだなとかやっぱ最近思いますよね。そうですよね、そういう心霊現象を、うん、まあこういわば擬人化というか具現化したのが妖怪だったりするパターンもあれば、ね、先ほどね、はい、ももさんがおっしゃった、はい、天狗に連れ去られたとか神隠しにあった子が、帰ってくるなんて話あったじゃないですか。ありますよね。あれってこれ先日どこかでもお話ししたんですけど、はいはいはい、例えば、はいはい、今の言葉で言う、はい、まあ、生まれつきの先天的な疾患とか、はいはいはい、障害を抱えている子とか、それらをですね、こう神隠しという名前で、はい、まあ、人里から山に向かって捨ててたんですね、一時。で、それをそのまま捨てたというと、はい、我々こう生きている側の人間たち、捨てた側も心が痛むので、はい、天狗のせいなんだと言って、まあ、捨てた親たちを慰めてたんですね、地域ごとで。で、みんなで慰めてたんですが、そうするとですよ、はい、山にはですね、天狗と言われる者たちがいて、まあ、それがこう修行僧の慣れの果てとか言われたりするんですが、この修行僧たちがですね、山にいるわけですよ。そうするとそこで捨てられた子どもたちをかくまってあげるんですね。で、当時の時代背景でいうと、僧侶というのは賢いんですよ、うんうんうん、まあ、今の、仕事でいう先生と呼ばれるような職業ってほとんどもともとお寺のお坊さんがやられてたんで、なるほど、賢いんですよ、お医者さんにしたって、はいはい、町医者みたいな形で薬草を煎じられるのはお寺さんでしたし、こう檀家制度なんかもそうですが、町民たちを管理するような役所とか町長のような役目も果たしてたりだとか、裁判官のようなものをされていたりだとか、はい、それこそ寺子屋のように学校のようなことは、お寺さんがやってたとか、はいはいはい、でそうするとですよ、山にこもってるお坊さんたちは賢いので、うんうん、そこで山に捨てられてた子どもたちをかくまって教育するんですね。で
その子たちがある程度の年齢になった時に山からスタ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 と人里に降りてきてしまった時に、人里の子たちっていうのはそこまで賢い環境に置かれてないので勉強ができないんですよ。なるほど。でも山から下ってきたあの子は賢いぞということで、しかも門前の小僧習わぬ教をといってお経が読めると。ですから食いっぱぐれがないんですね、この子がいれば。ということで、小さな子供で食いっぱぐれがない、お金になる、そこから座敷わらしって呼ばれるようになったりするんですよ。なるほど。ですから座敷わらしには見かけるとお金が入るとか、その家が栄えるなんていう伝承がついて回るというふうに、まあ、先ほどのお話だと、はい、心霊現象が擬人化具現化して妖怪になるみたいなことと一緒で、はいはい、実際の人間が逆に伝承側のレールに乗っかって帰ってくることなんてあったりするんですよ。あ、なるほど。こういうことだったりするんで、また妖怪とか伝承っていうのはやめられないですよね。そうですよね。面白いんですよ。こう本当なんかそこに一個一個の妖怪にやっぱり何かなんだろう、それが出てくるにとか至った何かっていうのがね、必ずあるっていうところとかも考えると、そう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 、そんなに深い学問っていうのはないだろうなって確かに思いますよね。ないですよね、本当に。いやでもこのモーモさんのこう好きこそものの上手なれな感じがもう黒子は大好きで、で、後出しじゃんけんするわけじゃないですが、はいはい、あの黒子もやっぱりファンなんですよきっと。あ、でいろんな方から、はい、黒子さんって本当に勉強されてますよねとか、お詳しいですよねとか言われますよね、専門的ですよねって言われるんですけど、はいはい、あのそうじゃないんですよ。黒子好きで勝手にやってたら、はいはい、パッて振り返ったら学問側の領域の中に入っちゃってただけで、別に学問をやろうと思ったわけじゃないんですよ。なるほどなるほど。いやでも気づいたらそうですよね、そうなっちゃってたっていう。僕もそう、だからユーマとか未確認動物大好きですけど、それは本当に大好きでいろいろ調べてたことが、うん、なんだろう、今になって、まあ、それがお仕事みたいな感じになって、そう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 、だからいやすごいですねとか、僕も確かにユーマとか言われて、うん、いやでもそれは、うん、いや好きだからそうそう調べてただけでっていう、例えば、うん、好きな女の子ができたとしたらどんな音楽が好きなのかとか、どういう食べ物が好きなのかとか、うんうんうん、調べるのと同じようなことだなって僕は本当に思う、はいはいはい、ただそれだけなんですよね。普通に聞きたくなりますもんね。そうなんですよ、知りたくなるっていうところは、うん、だからそれが、異性とかじゃなくてのただの知的好奇心みたいな部分だったりとかね、うん、そういう相手が妖怪だっただけですよね。そうそう、相手好きな相手が妖怪だったっていうだけなんですよこれは。考えてみたらもう変わった大人だなと思いますね。今思えば、あ、まあそうですね、変わった子供だったのはいいんですけどね、変わったまま大人になりましたね。いやでもね、本当僕は、幸せだと思いますよ本当に。そういうふうに本当に何だろうな、ブレずに好きだったことがで、うん、なんかその皆さんに支えてもらったりとか見てもらったりできて、うん、そういうことがねできることってなかなかないと思うんですよね。ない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 ですよ、だからこれは本当に幸せだと思うし嬉しいし、だから自分だけにしかできないような届け方だったりとかで今後も、ね、うん、そういうふうにしていきたいなとはすごく思ってますね。素晴らしいな、まあ、こう好きが転じて実生活にまでこういろんな影響がもう出てらっしゃると思うんですよ、はい、やっぱりこれだけ表に出られてると街中でもモーモーさんだなんてこう思う方多くいらっしゃると思いますし、ですから何でしょうね、こう好きなものが転じていったから、はいはい、苦にならないというか、そういうこうナチュラルに好きな自然体のモーモーさんのファンって本当に多いと思うんですよ。で、まあ、もちろん私もそのうちの一人ですし、いや今回ですよ、こうやって肩肘張らずに、はいはいはい、アフタートークにまで来ていただいたということで、もう余計に黒子も吉田モーモーファンとしてこれからも背中を追いつけ、いやいや追い越せの気持ちでですね、一緒に楽しんでいきたいななんて思うところでございます。だからコラボとかね、そういうのも今後黒子さんとも、七不思議チャンネルでも、またいや本当に本当に僕ね、黒子さんとの時は、うん、僕はねあんまり正直仕事っていう感覚はなくて、分かる、そう、黒子さんが今日どんなお話聞かせてくれるんだろうっていうのでお客さん側ですよね、もう我々お互いにめっちゃワクワクしながらそうだから、そういう僕のワクワク感もなんか皆さん感じ取ってもらえたらなとか思います。本当に楽しくやってます、本当に楽しくやらせていただいてますよね本当にね、はい。LINE スタンプ販売中。いやー面白かった、なんかこう
収録も終わっちゃうのが悲しいところなんですが、ももさんちょっといっぱい行きましょう。いや行きましょう行きましょう本当に。でもねもうお忙しいかと思いますけども、時間あるとき絶対行きたい。ちょっとグッと行きましょう。行きましょう行きましょう。あのすっごいプライベートな話最後にしちゃうと、あの、はい、LINE します。LINE します。日程お送りしますんで。やりましょうやりましょう行きましょう。サクッとやりましょう。飲みましょう飲みましょう。はい。いやーということで今回はですね、はい、大人気七不思議の吉田モーモーさんにアフタートークにお越しをいただきました、はい、メインチャンネルの方で、鈴なり話もご披露いただいておりますので、そちらも合わせて必ずお聞きいただきたいところでございます、はい、モーモーさん今日はありがとうございました。はい、ありがとうございました、それではまた次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。